皆さんこんにちは。明け方クオリティです。今回は2026年2月のセキュリティアップデートとアップデートに関連する不具合、バグについてです。2026年2月の Google Pixel のソフトウェアアップデートではバグ修正や機能の改善はありません。また Pixel 6シリーズ、Pixel 7、7 Pro に関しては今月のアップデートでも該当デバイスには含まれませんでした。問題がないならまあ良いのですが、そろそろ買い替えろよってことなんですかね。来月は第4四半期のアップデートなので、ピクセルドロップによる新機能の追加プラスバグ修正、機能改善、低リスクから高リスクまでの多くの脆弱性を修正したパッチが提供されると思われます。ピクセルスマートフォンはアップデート内容がモリモリになるほど不具合、バグも増えるイメージなのでちょっと心配です。次は現在報告が増えている不具合、バグについてざっくり紹介していきます。現在注目されているのは Wi-Fi、Bluetooth の問題と Pixel 7から Pixel 10シリーズで発生しているイオン問題です。一つ目の Wi-Fi、Bluetooth の問題は先月2026年1月のアップデート後から報告が増加していて、症状としては Wi-Fi、Bluetooth の通信が切断される、接続ができなくなる、SSID が表示されない、また Wi-Fi、Bluetooth 機能をオンにできなくなるというものです。問題が発生しているのは主に Pixel 10シリーズとされていますが、同様の症状が Pixel 8シリーズのユーザーからも報告されています。今のところ原因は特定されていませんが、Google Pixel Help にユーザーが投稿した内容では、Google Play 開発者サービスが何らかのバグによってバックグラウンド処理が無限ループに陥り、大量のファイルを開き続けている可能性があるとのことです。その結果、Wi-Fi、Bluetooth、カメラ等の動作に必要なシステムリソースが不足し、最終的に機能がストップしてしまう状態になっていると投稿者による調査結果を報告しています。このような場合に症状を改善する方法としてよく紹介されているネットワークのリセットやキャッシュの削除、セーフモードでの起動、さらに最終手段の工場出荷時の状態にリセットでも今回の問題は改善できなかったと報告されていて、アップデートでの修正を待つしかない状態です。2つ目は一部のピクセルスマートフォンで突然大きな音、ポップ音が発生する問題です。症状はアプリの起動、終了、広告の再生前、音声メッセージの再生時や通知が来た時などでランダムに発生するとされています。メディア音量がゼロの状態でも突然大きな音が鳴るため、静かな部屋だときつい、びっくりするぐらい強烈な音が鳴るという書き込みもありました。実際にどんな音がするのかわかりませんが、スピーカーがオーバーロードしたような音割れのようなノイズが1回だけ鳴るという感じらしいです。この問題は Pixel 7から Pixel 10シリーズまで幅広いモデルで報告されています。ハードウェアの問題だと思い、Pixel 10 Pro のスピーカーを交換したユーザーは、残念ながらスピーカーを交換しても問題は解決しませんでしたと投稿。この問題もソフトウェアのバグである可能性が高いと考えられていて、アップデートでの修正待ちという状態です。次はセキュリティアップデート。今月は Google Pixel のアップデートに関する重大度高1件の脆弱性の修正のみで Android のセキュリティに関する修正パッチはありません。Pixel スマートフォンに関する重大度高1件の脆弱性は Android カーネルの VPU ドライバーにおける境界チェックの欠如により任意のアドレスへのメモリーマッピングが可能になる。この脆弱性によって攻撃者は追加の実行権限を必要とせずにローカル権限の昇格が可能になり、境界外読み取り及び境界外書き込み操作を実行するために悪用される可能性があります。脆弱性のリスクをかなりざっくり言うと、Android 端末が悪意のある一つのアプリ経由で VPU ドライバーの脆弱性からカーネルというシステムの重要な領域まで侵入されてしまい、システムのクラッシュ、秘密データの漏洩、端末の完全な乗っ取り等の危険性があるとされています。Google が公開している情報では重大度高とされていますが、その他の脆弱性を分析するサイトでは10段階の共通脆弱性評価システム CVSS で CVSS9.3 重大度クリティカルと評価されています。危険度が極めて高いため、
早急に修正パッチを適用することが推奨されています。このアップデートの該当デバイスではない Pixel 6シリーズ、Pixel 7、7 Pro は大丈夫なんですか Google さん。ということで、2026年2月の Google Pixel アップデートとアップデートに関連する不具合・バグについてでした。2月19日、Pixel A シリーズの新モデル Pixel 10A が正式発表されましたね。パッと見ではカラーバリエーション以外は難易度激ムズな間違い探しみたいになっていますね。Pixel 9A からアップグレードされた部分とこれまでの A シリーズとの違いをとてもざっくり紹介すると、ディスプレイはさらに明るく頑丈に、カメラは出っ張りゼロの完全フラット、カメラコーチオートベストテイク機能が使用可能になりました。バッテリーは充電の高速化、45W での急速充電が可能です。Pixel A シリーズで初の衛星 SOS に対応、日本ではまだ使えません。Pixel A シリーズで初といえば、Pixel 10A の SoC は Pixel 9A と同じ Tensor G4 を搭載、カスタムビルドの SoC で、性能は全く同じではないらしいですが、無印モデルと同じ最新の SoC を搭載する流れは終わってしまったのかもしれません。個人的には A シリーズのバッテリーの不具合が改善されているのか気になります。皆さんは最新の Pixel 10A どう思いましたか？よかったらコメント、チャンネル登録もお願いします。最後までご視聴ありがとうございます。